初見さんこんにちは。あ、こんにちは。はるみずあさんこんにちは。よしみん最高最高最高やってた。昼公演ありがとうございました。とてもとてもあれでした。熱々でしたね。こんにちは、マリオでした。夜も行きます。牛さんさんありがとうございます。あのマリオの帽子の方ですか。見て前髪長いんだよ。でもマリオの帽子見えましたよ。70ぐらい。今回はちょっと頑張ってみようか。ドラえもんの時目をつぶらないのかっこよかった。チャミさんありがとうございます。向上心もないやんか。でも手が痛い。手が一番でも向いてない。手もでもの涙。手もでものヤッホー。何今のみんなの声が。かわいい。あやみちゃん夜公演お疲れ様ありがとう。夜公演体力大丈夫かな。大丈夫かな。大丈夫です。頑張って。頑張りよぴです。これこんにちは。今日の夜公演行くよ。あ、劇場の前にいる。楽しみ。ありがとう案件さん。昼公演で見たリオピは見せだった。昼公演で見たリオピは、リオピは旅行手もでものリオピ見たらフォローした。お、ゆうはんさん今日昼来てくださった方ですか。嬉しい。フォローありがとうございます。リオピお疲れ。あ、ジェンヤさんありがとうございます。来てくれてありがとうございました。スタッフに見えた。どういうこと。こんにちは。前髪、もう前髪は触れないでください。あ、映っちゃった後ろ。かわいい子たち。よし、全兵だ、全制覇だ。イエーイ、全制覇。かわいい、あゆみ何食べてんの。かわいい。のお菓子。こんにちは。水かけないでよ。写真撮ってじゃあ。最前センターで見てたよ。ありがとうございました。あ、うちは見えましたよ。ありがとうございます。ジュニアさんでもでもよかった。しんのすけさんありがとうございます。なんかレーニャが暴れてるんですけど。写真撮る。リオピよかったよ。ありがとうございます。怖っ。写真撮る。左顔変わるのめっちゃ怖い。初見のよっちゃんさん、あれポンポンしたい。あれ初見ですか。ありがとう。初見の方ありがとうございます。よく公園で初めて見ました。かわいい。欲しい。こうこたさんありがとうございます。ぜひフォローしていってください。また来てくれたら嬉しいです。前髪ちょっとね、本当にリオもめっちゃ踊ってる時にさ、こんななってリオが一番気になってるよ。実は実はね、踊ってる時に髪の毛口に入るのが気になります。一番後ろの一番端っこにいたら気づいた。気づいたよ。でもうちわが見えました。前髪ちょっと気に、あ、これ読んだ。やっぱりめっちゃ汗かきそうなんです。顔のね、汗がすごくて顔に描くタイプなんですよ。ひらららな駅。へいへい、ちょっと待った、わかんない。でもでもリベンジ素晴らしい。本当ですか。ありがとうございます。レイさん、いつもレイね、かわいい、レイかわいいって言ってくれてるんですよ。レイちゃん、ゆこちゃん、めっちゃかわいい。かわいい、そうなの。めっちゃかわいい。見た。疲れ様です。リオピ上手。髪手上手。上手だよねこれ。上手になってたね。見ててありがとうございます。まんじゅうろさん、ありがとうございます。嬉しい。紹介してでね、その前髪の話に戻るんですけど、あのメイクさんと試行錯誤して今日切れないんで、切れる方がいなくて、
めっちゃ長いなって言ってやってくれそうって頑張ってるんです私の前髪見てないってマジで。いつか怒られそうで。こんにちは。あ、初見ゆういちさん、こんにちは。後ろから頑張ってリオピコリしました。ありがとうございます。見えてました。前髪暴れてたね。もう触れないでください。前髪全然くねくねダンスじゃなかった。本当ですか。よかった、そう言ってくださって。手もでも映える。本当ですか。あの衣装めっちゃタイトで、タイトな衣装で。今キョビちゃん面白い。どうしよう。あ、キクちゃんさんありがとうございます。お疲れ様です。こんにちは。じゃあ笑ってなさすぎる。背丈あるからジョイジョイやってた。あの MC の時、12 MC かな、全体の MC の時、アミタンと隣でこんなこんななってデコボコでした今日は。あ、ご縁お疲れ様。あーみさんありがとうございます。昼公演終わりました。次夜です。あ、ごめんなさい。こんにちは。今日はキャムジで夜公演入る。お、嬉しいです。なつさん、夜公演来てくださる方いますか。ええね、今日の休憩制配信全部出るって言ってたんですか。私のショールームには来てくれました、さっき。こんにちは。ちょっと横の画面手で隠れちゃう、ごめんなさい。こんにちは。顔もスタイルも丸だった、鼻丸だった。嬉しい。アイロンのあれは消えたかな。実はまだあるんです。ちょっと今日あの言われました、初めて会うメイクさんのことで。ここにまた火傷したんって、あのまた聞かれました。こんにちは、あなた誰ですか。リオピです。覚えてってください。リオピ、西島リオです。こんにちは。こんにちは、初見のあいたかさん。うちは力作やから見えてて嬉しい。作ってくださってありがとうございます。本当にうちはね、あの嬉しいんですよ。うちはとペンライト、まず最初にどこにいるか確認するんです。こんにちは、スーパーサブ48さん、初見の方こんにちは。あ、今日は初見の方がたくさん来てくださって嬉しい。青原若です。今日は何回目ですか公演。今日は昼夜で2回やって、初日と昼夜で3回目です。夜公演お邪魔します。お、本当ですか、嬉しい。来てください、たくさん。リオピしか勝たん。めっちゃもうリオピコーデでしたもんね今日は。こんにちは。こんにちは。前髪伸びたね。前髪伸びました。もうみんなに言われるんです、会う人。めっちゃ切りたいんですけど。楽しかったです。あ、嬉しいです。ありがとうございます。よしみが来ました。携帯忘れたらしいです。いや、ガチガチに固めてこれなんです。もう言うこと聞かない前髪なんでね。スタイルの良さレベチ、本当スタイルの良さが際立つ。あ、あの手もでもですか。ちょっとめっちゃコメント後ろになっちゃった。リオピ神手が多い。そうなんです、神手多くて、あの最初ね、お客さんから見て右側が多いんですよ。名前にのペライト見えてる。見えましたよ。
若ちゃんとノートこうやって4本こうやってやるのが見えました。よかった、チビ食べたのでいただきます。いただきますか、始まるの。おっとりしたイメージだったからダンスキレキレにしびれた。お、タヌブチさんありがとうございます。あの、いただきます。私そんなキレキレに踊れないんですけど、できてましたか？もう緊張しない？いや緊張はしますよ。なんかヘモデモの涙の衣装でイヤリングをつけるんですよ。そのつけるとき手がこんな震えちゃって、どう考えても炭酸飲料って書いてる。震えてるよって言われた。もう本当に違います。まだまだ17歳なので。夜公演も行きたかった。夜公演もね、その方を抱きしめて来てください。抱きしめ、体力ね、心配だね。前髪愛希さんの見たことあります。めっちゃ綺麗ですよね、あれ。あ、飲んでる。また今もう最悪通報しとくって。マジでこんにちは、こんにちは、また来ました、ありがとうございます。マジでどうする、怒られたら。黄色の衣装、あの衣装の、あの黄色のストライプの衣装があるんですけど、この衣装めっちゃあのフリフリで可愛いですよね。山田の涙良かった、嬉しい。なんか初日でちょっとあれだったから嬉しいな。ありがとうございました。ペイペイ怒ってる。これはあのね、そのビールペイペイで買ったのって現金で買ったらしいです。現金話。よしみん。バイバイ、たとかしよう。よしみん、食べたよ。隣でご飯食べた。何ですか、生姜焼き？うん、鶏、明太子、明太子の鶏肉です。食べました、夜ご飯。私はスタミナ丼です。丼じゃない、弁です。そう、お弁当美味しかったです。もぐもぐ配信、私もいつかやろうかな。思いまーす。よいしょ。黄色の衣装、ライトで赤に見える。みやびさん、初見の方、ありがとうございます。あの、私は、あの、まだ公演出てない時に、初日迎える前にみんなが着てるあのアンコールの T シャツの NMB48 でここに書いてあるんですよ。印刷されてて、それがダンのあのライトでオレンジに見えて、あれオレンジの色着てるのと思ったらちゃんと緑でした。ここめっちゃ固められてる。そう、ライトで結構見え方変わりますよね。お、コタさん、初見の方、コヨリン推し。コヨリンとのデモデモどうでしたか？マネキン映ってました？すいません。ヨシミンの後ろのマネキンがいっぱいあります。マネキン、過去一？本当にそんな過去一もらっちゃっていいんですか？でもでも嬉しい。ユシミンかわいい、だってもぐもぐ。ありがとうございますって言ってます。明日も来ますよ。完璧やん。ありがとう。めっちゃ面白い。そう、良い子の日だけど最近いいことしたっていうコメントがジェナさん来てるんですけど、なんか来ましたよ。ねねねね、なんか乱入者です。お笑いを出してきました。可愛 い, いやばいって。やばいですよ、この子。姉さんに怒られた。やばい、変顔してる。おい、何の良い子の日なんですけど、そのいいことしたって聞かれて思いついたことが、うん、あの本当になくて、何に準備したのか、あの今日は何についてるにしたかというと、本当になくて、なんかアイドルっぽくなって可愛いかな。みんな電車の席譲ったとか道案内したとか言ってたんですけど、私部屋の掃除でした。いうこと、かわいろ、部屋の掃除かわいろがいいことで、うん、それが網で思ってた。しょぼいなと思って。もっとチューズ
船橋どこでも来るなって、コイリンの配信にも移ろっかな。椅子が欲しい。もうもう。こんにちは。夜公演も頑張り、ありがとうございます。あ、15分経過した。うん。終わるの？終わるよ。着替えなきゃいけないもんね。そうだよ。着替えます。一緒に。ランキング読まないと。かわいいレーニャ。ちゃんとね、こんにちは。ちょっとじゃあビル公演お疲れ様、ありがとう。部屋の掃除しました。それがいいことです。よし、じゃあ切りますね。壇上読みをして、あ、たくさんこれ来てたの見逃しちゃった、ごめんなさい。案件さん、焼きそばパン、まんじゅうろうさん、ハート、たくさんハートありがとうございます。ジンヤさん、バラ、おバラもたくさん、すごいバラだ、かわいい、かわいい。ジンヤさん、あ、だるま、だるま作ろう。はい、だるまありがとうございます。キクちゃんさん、リンボーのスター、ありがとうございます。えらい、ありがとうございます。えらい、まんじゅうろうさん、えらい、えらい、ありがとうございます。ジンヤさんも、まただるまありがとうございます。あ、アミさん、これはお疲れって来てる、ありがとうございます。公演でも待ってますね。よし、壇上読みします。13位マスクメロンさん、イエーイ。12位アンケンさん、イエーイ。11位青い豆腐さん、イエーイ。10位ユージローさん、イエーイ。9位サダッシャンさん、イエーイ、イエーイ。8位アミさん、イエーイ、イエーイ。7位ナツさん、ありがとうございます。6位まんじゅうろうさん、よっしゃ、やった。5位牛さんさん、よし、よっしゃ、ありがとうございます。4位ジュニアさん、ジュニアさん、ありがとうございます。よっしゃい。2位ひよこさん、あ、違う、3位、3位キクちゃんさん、イエーイ、イエーイ、ありがとうございます。2位ひよこさん、ひよこちゃん、ありがとうございます。1位じゅんやさん、じゅんやさん、ありがとうございます。たくさん欲しい、ありがとうございます。ありがとうございました。ちょっと例には置いといて、そうですよ、夜も来てくれる方よろしくお願いします。ぜひね、たくさん目を合わせられたらなって思います。そう、 DMM 配信もあるのでぜひ見てください。ありがとうございました。今日は半分ですよ、これ結構今から頑張ってきます。ありがとうございます。じゃあ切ります。またね、バイバーイ。